90歳になったら、90歳になったら、90歳になったら、毎日お休み、夏休み。映画はいつも1000円で見れるお得だね。マジこの間映画館行った時安って思ったね。なんかこう、まだ気持ちが若いからさ、2000円ぐらいかかるかと思ったらさ、1000円なんだもん。安っと思って。やっぱシニアって最高だなと思ってね。